「私もやってきたこの奇跡」
私たちの名前はハイパー同級生 A です。よろしくお願いします。はい、同級生 B です。よろしくお願いします。 B イエーイ。ちゃん同級生 C です。お願いします。 C ちゃん、 C ちゃん、はい、同級生普通です。よろしくお願いします。鈴木がとうとう捕まりました。置いといて、今日はエモ A さんの生誕祭のお二人の誕生日おめでとうございます。あのスパハイパー同級生のお客さんも結構見に行ってる方なので、そうそう、なんか結構ご存じ上げております。あのなんか私たちゆるゆるじゃん。だからゆる、え、なに誰だ誰だ、私たちはインフルエンザだ。え、これ合ってる？分かんない。はい、そうそう、なんかだからね、ゆるゆるの、あのゆるゆるの感じなのかなっていう、ちょっと失礼なこと思ってたんですけど、YouTube 拝見させていただいて、歌もうまいし、あ、ラップかわいいし、なんかめっちゃ揃ってるし、私たちとは真逆の人生じゃん。なんかね、アイドルだねって言って、あの、すいませんでした。ありがとうございました。勝手な想像で。ごめんなさい。どこ、しーちゃん、どこ？存在感。いや、あの私の存在感。存在感。ビキビキ。髪の毛。髪の毛ね。髪の毛。チャラい感じで。あの、あのね、ちょっとね、サンタさんの服持ってないから、それ持ってないから。水上おじさん。あ、やだ。そうだ。でもね、一歩間違ったら通っちゃってね、そう、指針には。指針だね。すごいですよ。なんでここ開いてんの？別にいいけどさ。なんかさっきも裏で見てたけど、すごい開いてたね。あ、じゃあここにね、寝転がってゴロゴロするため開いてね、ロマンさん。あ、そう、ロマンさんのためのじゃんか。ロマンさんスペース。でも今日青いやつないんだよね。ごめんなさい。じゃあ次の曲に行きましょう。そろそろ行きましょうか。行きましょうか。じゃあ、よし。わかった。わかったわかった。雑談もいいところで。わー、出た。ニンド企画なし、仕事なし、すべこかじる毎日。このまま十時からの判断まで生きていく。一つの窓に捕まった閉じてたくない、眠りめどい、誰と会うか迷っている。
私はこのガラスの靴が似合う女の子を探しているこれ私のケツじゃないの違うかしら群れてるとやだやだですか。どうぞどうぞ。私の前髪大丈夫ですか。大丈夫です。なんか上がってきたよ。
あんまり父ちゃん父ちゃん父ちゃんスタイルでね。父ちゃんスタイル。完全に父ちゃんスタイル。あ、これを後ろにしたら。呼ばれてるよ。父ちゃんちゃん。やだ父ちゃんちゃん。父ちゃんに見えない。パワクルだ。あらゆる奇跡が。本物本物みたいな。なんだ飲んでいいよ。次やる曲の説明でもなんあのね次はやっぱり魂こもってるんで本当にテンション上げてこうって感じ。みんなもなんか知ってたらめっちゃこうあの煽るから乗ってほしいです。で知ってると思うみんな多分オタクだから、ね、楽しいよめっちゃ。分かんないけどどうしよう一人だと続かないからちょっと飲み飽きてないでよそんなもんかそんなもんそんなもんあ、OK わかりましたイエイイエイじゃあ次の曲はやっちゃうかあー緊張緊張するよろしくお願いしますお願いしますイエイイエイイエイ新宿モーションエモリー生誕祭盛り上がっていくぞYeah.
ヤバミ、ヤバミ、ヤバミ、ヤバミ沢、びっくりしちゃったよ。最後の曲です。あのなんかフィナーレ感出てるけど、みんな最後までいきましょう。頑張ってきたお宅に立ち上げ、うなずいそうするとミラクル瞬間勤務よ。芸術現場を回るスーパーヒーロー、私たち今立てて、ね、おじいさんもお姉さんもさあ運気上昇。あの阿佐ヶ谷ロフトで
あの白川かりんさんのゆく年くる年に出させていただくので、気になった方はぜひ来てください。お願いします。チャリちゃんもいるよ。はい、以上私たちハイパー同級生Aでした。ありがとうございました。これどうすんだよ。あーね、物販どっちがいい？この服か髪型ズラ、オッケー。はい、レアだ、レアだからね。はいはいはい、バイバーイ。バイバーイ。